大阪の拳銃強奪事件、33歳の男を逮捕。16日、大阪吹田市の交番の前で男性巡査が刃物で刺されて拳銃が奪われた事件で、警察は逮捕状を取って行方を探していた33歳の男を大阪・箕面市方面で見つけ、強盗殺人未遂の疑いで逮捕しました。このニュースを聞いて正直ホッとしたのと、刺された男性警察官が早く回復してほしいなと思いました。また拳銃の弾が一発足りないことから、犯人は試し撃ちをしていたものと思われます。逮捕の数日前に小中学校の同級生に Facebook を通じて連絡を取ろうとしていたことから、犯人はおそらく恨みのある人間を探していたものと思われます。恨みのある人間を拳銃で殺害して自分も自殺しようとしていたのではないでしょうか。川崎の通り魔事件、小学生のバスを狙った事件もそうでしたが、背景はいろいろあるとはいえ、自殺をする前に誰かを道連れにしたい、恨みのある人間を道連れにしたいといった心理が働くことはよくあるようです。日本社会としてやはり自殺問題、精神を病んでしまった人たちをどうやって助けていくかといったことをやはりもっと真剣に考えていかなければ、こういった事件は減らないのではないでしょうか。今回は以上です。ありがとうございました。